訪問セールス対策ステッカーに、これすごい合法だよね、がネットで話題。内容はこちら。ある訪問セールス対策ステッカーが話題のようです。では、ウィズルバさんのツイートより内容を見てみましょう。ウィズルバ、これすごい合法だよね。NHK 対策にも効き目がありそうですね。では次に、ネットユーザーの声の一部を見てみましょう。まずはこちら。その手があったか。家もやろうと、メモメモ。私もこのシール欲しい、クククククこれ、すごい効果ありそう。みんな、これ貼ろうよ。NHK よけにも。訪問セールスに困っている人は、貼ってみてもいいかもしれないですね。次はこちら。このシール売ってないかな？自分で作るのかな？メルカリで400円で発見しました。アマゾンで玄関対応で検索すると、検索候補に出てくるようになってましたわら。やっぱみんな欲しいんだな。これ系のスティッカー、ネットで販売されていました。意外とすでに出回っているようですね。次はこちら。業者の挨拶というよりは、アポなし訪問の営業の方がいいかも。すごい威力発揮しそうだけど、近所の人からちょっとやべえやつ認定されそうで草。まあこれが予防にはなりますが、実際請求できるかはまた別問題ですよね。お金が取れなくても予防になれば十分ですね。最後はこちら。リプランも含めて皆さんで盛り上がってるところ申し訳ないですが、これに法的拘束力はなく、訪問者が応対料金の支払いを求められても支払う必要はありません。セールス訪問は減るでしょうが、実際にお金が取れるわけではないです。セールス訪問が減れば万事 OK ですよね。結論。今のご時世、おかしな訪問セールスがいますからね。記憶に新しいのが、NHK 等の片岡正氏の自宅に訪れた悪質訪問セールス業者。あのような人が雇用ものなら、怖くてドアも開けたくないですからね。今回の訪問セールス対策ステッカーはかなり効き目があると思いますので、訪問セールスに困っている人は、ぜひ購入し、貼ってみるのもいいかもしれません。ご視聴いただき誠にありがとうございました。まだチャンネル登録がお済みでない方がいらっしゃいましたら、チャンネル登録していただけますと、今後のチャンネル運営継続と、質向上のための励みになります。ぜひ、この機会に、チャンネル登録のほど、どうぞよろしくお願いいたします。